全地を主に向かって喜びの叫びを上げよう。喜び祝い主に仕え、喜び歌って御前に進み出よう。主で主こそ神である。主は私たちを作られた。私たちは主のもの、その神、主に養われる羊の群れ。感謝の歌を歌って主の門に進み、賛美の歌を歌って主の庭に入る。感謝を捧げ皆を称え、主は恵み深く慈しみは乏しえに、主の真実は世々に及ぶ。お祈りをいたします。主イエスキリストの父なる神様、主の日の礼拝を捧げることができますことを感謝します。しかし同時に、病の蔓延を防ぐために放送を通して礼拝を捧げることを重ねています。教会の仲間たちとここに集い、礼拝を捧げることができないことがこれほど厳しいことと思っていませんでした。どうか一日も早く再びここに集い、聖餐の食卓を囲みながら礼拝を捧げる時を迎えることができるようにと切に願います。世界中で厳しい戦いが続いています。どうかこの困難を乗り越えることができるように、あなたが助けの力を注いでください。そして共に喜びを持ってあなたの御前にひざまずくことができるようにしてください。特に主のご自慢を覚えながら、主のご復活の時を仰ぎつつ歩むこの季節です。あなたが与えてくださった恵みに心を集めることができますように。放送を通しても礼拝を守ることができない、その人々にもあなたが今あなたの恵みを深く味わい直させてくださいますように。この国の歩みのために心を砕いて努力をしている者たちにあなたが力を与えてください。そしてこの時代あなたの恵みを味わう時としてくださいますように。この礼拝とあなたが共にいてください。主の御言葉を私どもに聞かせてくださいますことを信じ感謝して、主イエスキリストの名によってお祈りいたします。アーメン。聖書を言います。ペテロの手紙1章22節、新約聖書429ページです。ペテロの手紙1章22節、あなた方は真理を受け入れて魂を清め、偽りのない兄弟愛を抱くようになったのですから、清い心で深く愛し合いなさい。この朝はペテロの手紙1章22節に耳を傾けます。一人の伝道者が教会とそこに集う人々にこの手紙を書き送っています。その中には準備をして洗礼を受けたばかりの人々もいます。そのような人たちのことも思いながらこの手紙が書き送られています。今日耳を傾けている22節ではこう呼びかけられているんです。あなた方は真理を受け入れて魂を清め、偽りのない兄弟愛を抱くようになったのですから、清い心で深く愛し合いなさい。あなた方は真理を受け入れた、そう呼びかけられています。真理というのはただ正しいことというのではなくて、神様が主イエスキリストによって示してくださった御心の真理です。
それはすなわち私は真理、道、そのご自身についておっしゃった主イエスキリストご自身と言ってよいと思います。私の教会のためというのはこの主イエスキリストを受け入れる、そのような上でやっています。洗礼を受けるということもこの真理、主イエスキリストを受け入れることであります。この受け入れと訳されている言葉は、私の方が新旧約聖書の前に使っていた口語訳聖書もそうなんですが、多くの翻訳で従って、あるいは従った、そういうふうに訳されている。真理に従った、主イエスキリストに従ったという意味です。主イエスキリストを私たちは教会の中に受け入れ、私たち一人一人の中に受け入れ、そしてこの方にこそ従う、この方の後についていく、そのような歩みを始めた民であります。そして続いて、魂を清め、偽りのない愛、兄弟愛を抱くようになった。主イエスキリストに私たちの中に入っていただくことによって、私たちは神様のもの、神様のものとして清められたものになっている、そう告げられます。そして偽りのない境界、偽りがないという言葉は役者のようにではない、そういう言葉だと言われます。役者のようにそれを演じて見せるというのではなくて、心から抱く兄弟愛、その愛に生きるようになった、そう告げられます。兄弟愛というのは、もともとはギリシャ語でフィラデルフィアという単語です。フィラデルフィアと聞くとすぐに私どもはアメリカの都市の名前を思い浮かびますが、しかしパウが伝道しました超アジアの地方にもフィラデルフィアという町がありました。今はトルコの一つの町ですが、もうフィラデルフィアという名前ではなくて別の名前で呼ばれるようになる。ヨハネの黙食を読むと、その黙食の中にもフィラデルフィアの教会への手紙というのが記されています。フィラデルフィアという言葉は愛という言葉と兄弟という言葉がくっついてできている言葉です。よく言われるようにギリシャ語で愛という言葉は3つある。エロス、これは男女の愛を中心にした、それからフィリアというのは友達やあるいは尊敬する人との間で持つような愛、そしてアガペというのが、これが旧約聖書で神様が神様のためを愛してくださる、そういう神様の愛をギリシャ語で表すようにした時の愛、この3つの愛という単語があるというふうに言われます。フィラデルフィアというのは、これはフィリア友達や尊敬する先生を愛する、そういうフィリアという言葉と兄弟という言葉がくっついてできた言葉なんですね。そういう意味ではここで心から兄弟愛を持って教会が共に歩むという時に、当時迫害をされて揺れ動いていた教会の中、もしかすると迫害の中で教会が去るような人が出るぐらい揺さぶられる中で、その教会の中で互いに仲間として愛し合うように、そのことが進められている、そう読むことができます。しかしこの手紙ではすでに清い心で深く愛し合いなさいというのですが、ここでの深く愛し合いなさいと言われている愛ということは、これは先ほど言ったアガペイという言葉とつながっている言葉です。そうするとこのフィリアであるとアガペイであると2つの言葉がこのたった一節の中に出てきているということができます。この手紙を書いたのがペテロだとすると、ペテロは思い起こすことがあったに違いありません。
あるいはペテロを尊敬する人の伝道者であったとしても、心に刻むことがあったのではないかと思います。それは、十字架に疲れる主イエス・キリストをその前、知らないというふうに言って3回も言ってしまったペテロに対して、蘇られた主イエス・キリストが3度尋ねられるんですね。私は、あなたは私を愛する。最初の2回は、主イエス・キリストはアガペイという言葉を用いて、ペテロに対して、あなたは私を愛するか。そう尋ねられたペテロは、私があなたを愛することはあなたがご存知です。ペテロの返事は、フィリアという言葉で答えられます。そこには、ズレがあると言って良いかもしれません。最後、3回目に主イエス・キリストをお尋ねになるときには、この主イエス・キリストが、フィレオ、フィリアという言葉を使って、あなたは私を愛するか。ペテロは私はあなたを愛しますと答えられます。けれども、おそらく、ペテロはそれから、主イエス・キリストの福音を述べ伝えるものになり、そして気づかされたに違いないんです。私が主イエス・キリストを愛するということは、主イエス・キリストが十字架につき復活してくださった神様の愛を受け取り、その愛を主イエス・キリストと共に分かち合い、その愛を教会の人たち、届け教会の人たちと分かち合う。自分が仲間を愛そうとする、あるいは尊敬する先生として主イエス・キリストを愛そうとする、そこだけでは終わらない。自分が主イエス・キリストを愛するという時は、それは神様が主イエス・キリストにあって与えてくださった愛に支えられ、その愛を分け合うことですから、フィリアの愛の中にアガペの愛が入り込んできて、フィリアの愛を変えていく。ですからここでは、兄弟愛を抱き合いなさい、フィリアという言葉が使われながら、でもそこではその兄弟愛は主イエス・キリストにあって届けられた神様の愛に支えられ、その神様の愛を分け合う愛なんです。だからアガペという言葉を用いて、清い心で深く愛し合いなさい、そう進められるんです。先ほど申しましたように、迫害の中で揺れ動いている教会です。そしてその教会の中にあえて決心を与えられて、私は主を信じます、この教会の仲間になりますと言って洗礼を受ける者たちがあります。すでに洗礼を受けている者、新しく洗礼を受けた者にこの御言葉を語りかけるんです。あなた方のことを神様の愛が支えている、あなた方の罪もあなた方の弱さも神様が主にあって許し、あなた方を神様の民として神の国まで導き続けていてください。その恵みに支えられながら、その恵みに共に預かることができるようにと愛し合いなさい。本当に揺さぶられながら、お互いのために祈り、お互いに共に神様の愛を味わうことができるようにと願い合いなさい。そしてその兄弟愛は、教会の中にすでに集うものに与えられるだけではなく、ここに一人でも多くの人を招くことが与えられます。神様の愛の中に一人でも多くのものを招き、偽りのない兄弟愛、心から深く愛し合う、そのような神のための交わりをここに作っていくことを与えられているのです。お祈りをいたします。主イエス・キリストの父なる神、私たちが持つ愛というものが、自分の思いや自分の力だけによるものであるとき、それは本当に相手を生かすものになりません。しかし、まさに神様の愛が私たちの愛の中に入り込んでいて、その愛を変えることを信じます。どうか神様に愛されているものとして、その愛を共に分け合うことができるようにと祈り合い、その恵みに招き続けていくことができますように。この教会だけでなく、主によって建てられ、主を頭とし、主に従う民とされている全ての教会が、この愛に生きることができます。
この祈りを主イエスキリストの御名によってお祈りいたします。アーメン。賛美歌304番を歌いましょう。聖霊の交わりがあなた方一同と共にある。